強そうなのに知ってくれよ、なめらえないようにね。特にあのスクールボーイな。Shut up! You だってやられてだろ、あのスクールボーイに。ボーイ! Oh no! タトゥーを入れに来たのか？チャーリーってやつはここに来てるか？チャーリーならそこさ、眠ってる。だが下手に起こすと怪我するぜ。なんだてめえ。うわっ、中国人の組織のことを聞きたい。知るか、うわそんなこと聞いてどうすんだ。お前には関係ない、いいから教えろ。うわ、分かったから腕を離してくれ。組織のやつに合わせりゃいいんだろ。ガキは手加減でも知らねえ。それでいつだ？明日の3時にゲームセンターで待ってな。本当だな？ああ、来なかったら分かってるな。どうも。よう、あんたか。よう、また会えたな。なあ、掘らせろよ。金なんか取らねえからさ。入れ墨は趣味じゃない。残念だな。原崎、どうしたんだこんなところで。予備校の帰り。原崎の来るところじゃないだろう。
葉月くんを探してたの。え？この辺りで葉月くんを見かけたって友達から聞いたから。でもなんで？今日の学校の志望校のオリエンテーション、葉月くん来なかったじゃない。ああ。もう志望校決めてるの？いや、でも行くなら空手部のある大学だ。そう。でもそろそろ受験準備も追い込みよ。わかってる。心配なのよ私、受験の前なのに。大丈夫だ葉月くん。お父さんのことでいろいろ気持ちが落ち着かないのはわかるけど、でもそのことなら後で話す。きっとよ。ああ、こんなとこ原崎の来るところじゃない。早く帰れ。じゃあね。ハングオン1回100円。やってみるか。
平野。先輩。先輩。この頃忙しそうですね。いや別に。そうですか。なんか見ててヤバそうな気がするけど、気のせいかな。気のせいさ。あのさ、どうでもいいことですけど、なんか僕も気がかりだな、最近の先輩。そうか。桜だ。うっす。何してんだ。何してんだじゃねえよ、亮。え？この頃お前の帰りが遅いって稲さん心配してるぞ。ああ。早く帰ってやれよ、たまにはさ。そうだな。なあ、早く帰ってやれよ。そんで稲さんの肩でも揉んでやれよ。そうだな。じゃあまた。ああ、またな。すいません。何か。あの、両替かい。いえ。なんだよ、それじゃあ遊んでってくれよ。ええ。いらっしゃいませ、葉月くん。これを。葉月くん、またね。いらっしゃいませ、葉月くん。これを。葉月くん、またね。いらっしゃいませ、葉月くん。これを。葉月くん、またね。三島さん。あら、りょうちゃん。あの、今からお家へ帰るとこなの？ええ、まあ。よかった、イネさんが心配してたから。そうですか。
親父の仇は必ず取る。りょうさん。福さん、久しぶりに相手をしてくれないか。はい、全力で行きますよ。さすが福さんだ。ふん。攻撃だ。久しぶりです、リョウさんと手合わせなんて。少し気持ちが落ち着いた。え、まさか何か手がかりが。中国人の組織に接触できるかもしれない。中国人の組織って、先生を殺した奴らですか。まだわからない。リョウさん、一人で乗り込んでいくつもりですか。あんな恐ろしい奴らを相手にするなんて。そうするしか他に方法はないんだ。気持ちはわかりますよ。でも危険すぎます、先生でさえ。覚悟はできてるさ。でも涼さんに万一のことがあったら、俺先生に申し訳が。心配ないよ。まさか涼さん、そのためにいきなり稽古を。そんな。お願いです、考え直してください。もう決心したんだ、俺は行く。リョウさん。ミネさん、聞いてたのか。どうかおやめください、リョウさん。できない、そこをどいてくれ。お願いでございます、先生のご意志をお継ぎになり、道場をお守りください。俺には親父が人を殺すとは思えない。リョウさん、お待ちください、お渡ししたいものがございます。うん、親父宛ての手紙。先生がお亡くなりになった後で届いたものでございます。不吉な予感がして、りょうさんにはお渡しすべきでないと思い、今日までしまっておりました。中国語の手紙でも、どうして。これ以上危ない真似をしてほしくないからでございます。どうか亡くなられた旦那様を心配させるような真似は慎むと、いいねと約束してください。イネさん、どうぞイネと約束してくださいまし。わかった、約束するよ。きっとですよ。
イネさん。リョウさん、なるべく早く帰ってきてください。なるべくそうするよ。それじゃあ、イネさん。はい。イネさん。リョウさん、とやかく申します。わかった、それじゃあ。はい。そういえば、あの猫、飲むかもしれないな。今度、神社に寄ってみるか。いつもすまないな、イネさん。さん、そういえばイネさんと何を話していたんですか。ああ、手紙ですか。中国語。まさか先生を殺した犯人じゃ。わからない。畜生、誰か中国語の読める人がいるといいんだけどな。リョウさん、一つ稽古をつけてください。わかった、相手するよ。全力でいきますよ。全力でいきますよ。攻撃だ。うわ、どうした福さん。たんまたんま。さすがリョウさん。もうこんな時間か。また頼むよ。はい、またお願いします。福さん。リョウさん、俺が言うのも変すけど、あまり無茶しないでください。ああ。タマ、元気か。
俺のことも覚えてくれたみたいだな。まだまだ小さいな、お前は。ほら、飲みな。うまいぞ。見て、お兄ちゃん。美味しそうに飲んでるよ。ああ、いっぱい飲めばすぐ元気になるぞ。そうだね。ありがとう、お兄ちゃん。めぐみちゃん。あ、お兄ちゃん。お兄ちゃん、たまちゃん、めぐみのことわかるんだよ。めぐみが呼ぶとね、お返事してくれるんだ。本当かい？本当だよ。ね、たまちゃん。ほらね。へえ、すごいな。どうした？サングラスしたおじさんにサッカーボール取られちゃったんだ。お兄ちゃん呼んできたら返すって。なんだと？どこだ？そこの空き地。お前引っかかったな、小僧。何？タトゥーショップでの礼をさせてもらうぜ。おれよ、帰ってろ。でも、おらおら、そこまでだ。ガキが手こずらせやがって。二度と俺たちに盾つくんじゃねえぞ。おっと、そこまでだ。するとは思うなよ。大丈夫か？シェイシェイ、お兄ちゃん。シェイシェイってもしかして中国人かい？うん、僕コウブンか、コウブンです。お兄ちゃんは？ハズキだよ。ハズキリョウ。ハズキのお兄ちゃんか。ああ、ハズキのお兄ちゃん、シェイシェイ。スミヤさん。あら、リョウちゃん。中国語が読める人知りませんか？あら、中国語？これでもおばさん短大時代にちょっとかじったのよ。ニーハオなんてね。実は読んでほしいものが。あら、やだ、難しいのはダメよ。
こんにちはとありがとうしか覚えてないから。担当の先生がかっこよかったからちょっとやってただけなのよ。はあ。あら、りょうちゃん。近藤さん、中国語が読める人知りませんか？さあ、知らないけど、ドブ板の中国の人探して聞いてみたらいいんじゃない？そうですか。すいません。申し訳ない。今はちょっと話なら他でしてくれない？ガチャガチャ、一回100円か。買ってみるか。お。続けてみるか。やっぱりやめよう。一回100円か。買ってみるか。これは。もう少し遊ぶか。やっぱりやめよう。すいません。ん？俺か？中国語がわかる人を知りませんか？中国語なら少しは俺も知ってる。読んでほしい中国語の手紙があるんです。悪い、俺字読めないんだ。そうですか。すいません。どうも、あずきさん。この手紙を読んでもらえませんか？中国語だと思うんです。ああ。なんて書いてあります？すいません、ちょっと読めませんね。変わった文字が多いんですよ。ですので。そうですか。
原崎。葉月くん、いつでも相談して。わかった。原崎。葉月くん、あんまり無理しないで。わかった。とおじさん、今大丈夫ですか？はいよ。何あるか？この手紙読んでほしいんですけど。あいやー、古い文字たくさんよ。それに変な書き方ある。なんて書いてありますか？ごめんよ、私たち読めない。そうなんですか？なあ。あー、そうあるね。でもこの紙は中国書道でよく使う法書よ。法書？とおじさん、法書って上質の和紙よ。書道用の紙あるや。料理でも使うある。鈴木の法書焼き有名よ。じゃあとおじさんたちじゃ。はい、読めないある。あ、でもワンなら。え？ワンにも聞くよろしい。今商店街に出前ってる。字得意あるよ。わかりました、聞いてみます。ちょっといいかな？ごめんなさいね。じゃあ。リュウさん。おや、なんだね。すいません、この手紙読めませんか？どれ。リュウさん、なんて書いてあります？さて、これは見慣れぬ字が多いな。これは普通の中国語ではない。すまんが、わしには読めん。そうですか。いや、コウブン。ねえねえ、遊ぼう遊ぼう。ああ、また今度な。今はちょっと。あ、そうだ、確かコウブンは中国人だったよな。うん、中国語の手紙が読める人を探してるんだけど。僕のおばあちゃんなら読めるよ。おばあちゃん？コウブンのおばあちゃんって？中玉って言うんだ。とっても優しいんだよ。どこにいるんだ？お店だよ。お店？何の？お皿とか売ってるの。ロシアっていう陶器屋なんだ。陶器屋ロシアか。白いドアのお店だよ。行ってみるよ。ありがとう。
よ。ああ、毎度。どうしたんだ？喉乾いて、ジュース欲しいけど、僕、小さいお金ないです。おごるよ。どれがいい？あなた優しい。僕嬉しい。僕飲むです。あなたのおすすめ。おすすめか。そうだな。ほら。おすすめありがとう。僕もらうです。そうだ。悪いんだけど。はい？この手紙、読んでもらえないかな。ああ、僕読めない。この文字変です。そうか。悪いです。いや。ああ、僕日本語教えてもらってる人、字得意、聞いてみるいい。なんていう人なんだ？修玉さん言うです。古い壺を古い皿売ってる陶器屋さんです。陶器屋の修玉さんだね。はい。行ってみるよ。ありがとう。じゃあ僕行く。用事あるです。ジュースありがとう。いや。毎度。いらっしゃいませ。失礼ですが、修玉さんですか？はい、そうですが、どちら様でしょう？葉月と言います。葉月さん？ああ、そうそう、孫から、公文から聞きました。ありがとうございました。え？桜ヶ丘で助けていただいたと。ああ、そういえば。あの子ったら鼻を膨らませて言ってたんですよ。葉月さんのように強くて男らしい人になりたいって。そんな、俺は何も。ところで何か。ええ、この手紙読んでほしいんですが。あら、これは裏文字ですね。裏文字？ええ、でも左右が逆なだけではなくて、ちょっと特別な様式なんです。ああ、読んでもらえますか？ええ、いいですよ。鏡を狙う者あり、注意されたし、なお、緊急の場合は、賃貸人に助けを求められよ。修玄達。修玄達。賃貸人。あら、裏にも何か書いてありますね。賃
子夫就刀人提及母我答有。どういう意味ですか。父なる天、九つの竜、母なる地、我が友。ごめんなさい、よくわかりません。そうですか。でもこれは電話番号だと思いますよ。古い漢字の数字ですから。電話番号。ええ、0468-61-564 0468-61-564。わかりました。ありがとうございました。すいません。ん？この近くに公衆電話ってありませんでしたっけ。電話？タバコ屋のところにピンク色のがあったはずだが。そうでしたね。ありがとうございました。すいません。ああ、りょうちゃん。あの、電話を借りていいですか。え？ああ、どうぞどうぞ。私のことは気にしないで。人の電話聞くほど私は野暮じゃないよ。もしもし。母なる地。九つの竜。あ。合言葉が必要なのか。
もしもし。父なる天。父なる天。あ。野村さん。ああ、亮君か。あの、若い亮君には可能性があるんだから、ガンガン行かねえとな。はあ。おっす、コウタ。りょう兄ちゃん。猫、どうだ。だいぶ元気になったよ。それに、こいつ、俺のこと覚えたみたいなんだ。よく面倒見てるからだろう。へへ、そうかな。ああ、そうさ。今度なんか買ってきてやろうかな。ごちゃごちゃの店なら、こいつが食べられるものあるよね。安倍商店か。ああ、あるだろうな。今度見に行ってみようっと。ああ、そうだな。まだ見てるのか？ねえ、りょう兄ちゃん。こいつ何なら食べるかな？そうだな。ツナとかサラミとか食うと思うけど。そっか。ガチャガチャの店で売ってるかな？今度なんか買ってくるよ！ああ、そうだな。またな。またね。りょうさん。福さん、ただいま。あの手紙どうなりました？こういう文面らしい。鏡を狙う者あり主玄達。やっぱりあの手紙は先生の死と関係が。それをこれから調べる。その陳大臣とかいうやつを探すんですか？今はそれしかないな。何か分かったら俺にも教えてください。分かった。稲さん。
リョウさん、とやかく申しませんが。わかった、それじゃあ。はい。もしもし。母なる血。父なる天。あ、そう。天竜治癒、もしかして手紙の文字と何か関係が。もしもし。母なる血。我が友。父なる天。九つの竜。第八倉庫だ。第八倉庫？お前誰だ？あのそちらは陳さんという方のお宅じゃ。手紙をもらったんですが。あ。第八倉庫か。
しもし。原崎か。葉月くん。受験勉強進んでるか。うん、予備校にもちゃんと行ってる。そうか。もしよかったら葉月くんも。いや、ちょっと。のぞみ。あ、ごめんなさい、おばあちゃんが呼んでるみたい。そうか。ごめんなさい、また電話して。わかった。じゃあまた。ああ。もしもし。葉月くん。原崎か。どうした。ちょっと話したいことがあるの。これから会える？ああ。桜ヶ丘公園で私待ってるから。ああ、わかった。葉月くん。原崎、どうしたんだ。呼び出したりしてごめん。いいんだ。二人きりで話したかったの。でも葉月くんが大変な時に言っていいものかどうかって。大事な話か。ええ、私にとっては少し話す時間ある？ああ、でもあまりゆっくりはできない。わかった。私ね、もう少し葉月くんが落ち着いてから打ち明けようと思ってたんだけど、一人で胸にじっとしまってるのはもう耐えられなくて、苦しくて、ごめんなさい。原崎。私、葉月くんのことが、今言わないとなんだか永久に言いそびれてしまうような気がして。何かあったのか。昨日の夜、カナダの母から電話があったの。父がどうしても私を呼び戻せって言い出して。帰るのか、すぐに。わからない。でも葉月くんに私の気持ち伝えないまま帰れない。わかってた。え？でも今の俺にはどう答えていいかわからない。後でいいから葉月くんの気持ち聞かせて。わかった。引き止めてごめんなさい。原崎、黙ってカナダに帰るなよ。うん。じゃあ。
はーい、伊藤です。あ、かよこちゃんか。はずきだけど。あ、りょうお兄ちゃん。なおゆきは？お兄ちゃんね、いない。いない？どこに行ったのかな。わかんない。何時頃帰ってくるかわかるかな。わかんない、何にも言ってなかったよ。そうか、じゃあまたかけるよ。またな。うん、またね。ありがとう、イネさん。めぐみちゃん。あ、お兄ちゃん。お兄ちゃん、猫ちゃんの足っていつ治るのかな。めぐみね、早く一緒に遊びたいんだ。そうだな、大した怪我じゃないからもうすぐ治るだろう。本当？めぐみ楽しみだな。一緒にボール遊びできるかな。ああ、きっとできるよ。どうだ、食べるか。見て、お兄ちゃん、美味しそうに食べてるよ。ああ、いっぱい食べればすぐ元気になるぞ。そうだね、ありがとう、お兄ちゃん。原崎。葉月くん。ちょっといいか。ええ。いや、やっぱりいい。私だと頼りにならない？悪かった。じゃあ教えてくれる？ああ、第八倉庫という場所を探してるんだ。
第八倉庫。心当たりないかな。うん、手がかりとかないの？手紙と電話番号くらいしか。だったらその手紙と電話番号から当たってみればどう？そうだな。力になれたかしら。あ、じゃあな。もう少し回ってみるか。ゆり子さん。あら、りょうくん。ゆり子さん、第八倉庫って知りませんか？倉庫？さあ、聞いたことないけど。そうですか。61-564 という番号の住所を教えてほしいんですが。申し訳ございません。番号から住所をお調べすることはできませんか？多分第八倉庫ってところの番号だと思うんですが。申し訳ございませんが、番号から住所をお調べすることはできないんです。そうですか、わかりました。また断られるのがオチだ。店長。やあ、葉月くんか。第八倉庫って知りませんか？ちょっとわからないね。そうですか。タムさん。よ、元気か。第八倉庫を探してるんだ。104で聞いてみたけど、わからなくて。104で聞けば、大抵わかるもんだけどな。もう一回聞いてみろよ。地域ぐらいわかんないはずないんだからさ。そうだね。何度かけても無駄か。なんだ？ちょっと聞きたいことが。ほう、喧嘩には負けねえって目だな。さあ、ガキは向こう行きな。すいません。よう。第八倉庫って知りませんか？ああ、倉庫街のね。倉庫街は、どこだったかな。
あの、お、見てってくれるの？今日なら負けとくぜ。またそのうち。栗田さん。よう、あんたか。第八倉庫って知りませんか？第八倉庫？知らねえな。その倉庫がどうかしたのか？いえ。トム。はい。どうだい、調子は。Very fine ね。リョウ、なんか食べてく？いや、また今度にするよ。いや。Hey, リョウ。相変わらず元気そうだな。Very fine ね。いや、ま。新吉おじさん、今いいですか？おお、なんで？第八倉庫って知りませんか？倉庫？知らねえな。八ってことは一も二もあるんだろうが。第八倉庫ってだけじゃさっぱりだな。そうですか。悪いな、りょうちゃん。いえ。あの、なんで？魚？いえ。じゃあまた。はい、じゃあ。中村。葉月くん。第八倉庫ってどこにあるか知らないか？聞いたことないわ。急にそう言われても。そうか。何してたんだ？ん？考え事をしてた。明日も寒いのかなって。そうか。じゃあまたな。うん、バイバイ。絹代おばさん。いらっしゃい。今いいですか？何かな。第八倉庫って知りませんか？倉庫？第八？いや、知らないね。倉庫がどうかしたのか？いえ、ちょっと。じゃあまた。はいはい、また来てちょうだいよ。りょうこちゃん。はい、いらっしゃいませ。大石さんは？おじいちゃん用事で出かけて。いつ頃？うん、そうか。辰巳さん。おう、どうも。今いいですか？今度でいいだろ。そうですか。おばさん。ああ、りょうちゃん。第八倉庫って聞いたことありませんか？さあ、私は知らないけど。そうですか。原崎。葉月くん、ちょっといいか？ええ。いや、やっぱりいい。私だと。悪かった。じゃあ。ああ、第八倉庫。第八倉庫心当たりないかな？うん。手紙と電話番だったら、その手紙と。でそうだな。力になれた。ああ、原崎。葉月くん、あんまり無理し。ああ、すいません。おや。あの、葉月さん。リオです。さあ、望みから。そうですか。あの、いやあ、いらっしゃい。第八倉庫って知りませんか？倉庫？いや、ちょっとわかんないな。そうですか。
悪いが話は後だ。閉まってるな。すいません。どうも、葉月さん。第八倉庫って知りませんか？あいにくですが、ちょっと。そうですか。すいません。ちょっと。うっせえ。なんなんだてめえは。ごちゃごちゃ言ってると。やっぱりダメ。悪かった。もういいよ。いいかな。ああ、なんで。第八倉庫がどこにあるのか知りたい。何の第八倉庫だよ。いや、それは。それじゃ分かるわけねえだろ。そうか、じゃあいいや。第八倉庫って知りませんか？第八倉庫？知らねえな。なんか事件と関係でもあんのかい？ええ。はあ、だったらうちの若いもんに聞いてみな。わかりました。すいません。第八倉庫って。第八、俺の記憶にはない。そうですか。聞きたいことがあるんだ。第八倉庫がどこにあるのか知りたい。悪いが、わからねえな。トシキに聞いてみな。わかるかもしれねえ。わかったよ。ちょっと聞きたいんですけど。そんなことよ。何を焦ってるのか。道踏み誤る。はい。俺に言える。すいません。ちょっと。うっせえ。ごちゃごちゃ言ってると。やっぱりダメか。悪かった。閉まってるな。開いてないのか。どうも。
よう、あんたか。よう、また会えたな。なあ、入れ墨やし。よう。すいません。はい、何にします？お聞きしたいことが。悪いんですけど、ちょっと急用が。わかりました。じゃあ、また。親父さん。龍か。第八倉庫って知りませんか？さあ、見なかったな。そうですか。親父さん、第八倉庫。この辺には別のやつに聞いて。すいません。はい、いらっしゃい。服部さん、今いいですか？なんだい？第八倉庫ってどこにあるか知りませんか？第八倉庫？いや、知らないが。そうです。倉庫がどうかしたかい？いえ、ちょっと。じゃあ失礼します。ああ、またな。いや、どうです。今聞いてもいいかい？用事あるです。わかった。じゃあまた。すいません。まあ、どうしたんだ？第八倉庫ってどこにあるか知りませんか？倉庫？何かわかんないのか？所在地とか電話番号とか。せめて番号がわかればな。電話帳で調べられるのにさ。電話帳。すいません、ありがとうございました。じゃあまた。6161。あった。61、網浜町か。
りょうさん、一つ稽古をつけてください。ああ、頼むよ、福さん。お願いします。手加減なしですよ。どうした、福さん。たんまたんま。さすが福さんだ。いい攻撃だ。さすがリョウさん。ここまでにしよう。また頼むよ。はい、またお願いします。福さん。はい、なんすか。網浜町の場所知らないか。いえ。そうか。その網浜町がどうしたんですか。陳って人は網浜町の第八倉庫にいるらしい。そうだったんすか。じゃあ俺も探してみますよ。ありがとう。はい、こちら104情報センターです。あの、もしもし、104情報センターですが。すいません、間違えました。赤坂さん。よう、りょう。網浜町って。ん？港だろ。
網浜町がどうかしたか。いえ。すいません。お、いらっしゃい。忙しいですか。いや、思ったほど独立したはいいんだけど。頑張ってください。よ。あっす。網浜町ってどう行けば近いんだっけ。そりゃバスだよ。伊藤のバイクって手もあるけど、今金欠でガス欠らしいぜ。そうか。網浜町は平田商店の横にバス停あるだろ。あそこから網浜町行き出てるぜ。タバコ屋さんの横か。ありがとう。原崎。葉月くん、あんまり無理しないで。わかった。ほらほら、有金全部出せってんだよ。ん？持ってないです。勘弁してください。え？持ってねえ。ふざけんな、くれ。やめろよ。なんだ、てめえは。今だけ流行んねえぜ、カツアゲなんてよ。うるせえんだよ。え？おめえ、スカコの葉月か。葉月？だったらどうした？ビビってんじゃねえよ。こんなガキ、喧嘩じゃ負けねえよ。大したことねえね。ほら、五郎さん。待ちやがれ。くそ、舐めてんじゃねえぞ、クソ野郎。やりやがったな。何が四角の葉月で。くらい。
やりましたね、兄貴。言ったろ、喧嘩なら負けねえって言う。やめろよ。なんだてめえは。今時流行んねえぜ、カツアゲなんてよ。うるせえんだよ。おめえスカコのハズキか。ハズキだったらどうした。ビビってんじゃねえよ、こんなガキ。喧嘩じゃ負けねえよ。立ち上がれ。くそー、やりやがったな。いてえ、やっぱり強いな。なんだよ。一つ聞きたいことがある。はい、何でしょうか。第八倉庫ってどこにあるか知ってるか。はい、この道をまっすぐ行くと倉庫街があるって。そこを右に曲がればあるはずって。倉庫街を右に入るんだな。はい、じゃあ俺たちはこれで失礼します。すいません。ん？何ですか。第八倉庫ってどっちですか。第八倉庫ならここをまっすぐ行って第四倉庫のところを右です。わかりました、どうも。すいません。はあ、第八倉庫ってどこで。困ったな俺、バイトなんで。そうだ、倉庫の壁見てもらえ。わかりました。日坂さん、りょうくん、第八倉庫に行きたいんですが。第八？それならこの裏にあるけど、倉庫なんかに何か用事？ええ、ちょっとこの裏ですね。ありがとうございました。すいません、ここって第八倉庫ですか。規則ですので約束がないと通せないんですよ。そうですか。ここって関係者以外は立ち入れません。すいません。はあ、何でしょう。ここって第八倉庫ですか。ええ、そうですけど。第八倉庫の人に用があるんですが。お約束はありますか。いえ。それじゃあちょっと許可がないとダメなんですよ。ここにチンって人はいませんか。チン、いや聞いたことないですけど。確かですか。さあ、何分出入りしてる人が多いんで、作業員の一人一人までは。そうですか。you
ああ君、関係者じゃないだろう。さっさと出るんだ。他に入り口はないのか。閉まってるか。ここに何か手がかりがあるはずだ。事務所みたいだな。散らかすとやばいか。タバコを吸ってる人が多いみたいだな。別に変わったところはないな。第八倉庫資料、ここに間違いなさそうだな。別に変わったところはないな。何か手がかりになるものはないのか。下手に手をつけない方が良さそうだな。話し声だ。誰かいるのか。おい、この荷物の伝票、行き先がまた間違ってるぞ。あ、本当だ。あれだけ間違わないでくれって言ってるのにな。ちゃんと旧倉庫が行きって書いてあるのに。どこ見てんだか。悪いけど、向こうの第八倉庫に連絡してくれる。わかりました。ここの他にも第八倉庫があるのか。よし、旧倉庫街を探してみるか。
ちょっといいかな。なんだよ。旧倉庫街を探してるんだ。さあな、勝手に探せば。すいません。はい。旧倉庫街ってどこですか？港のずっと奥の方だよ。確か北西の方だったかな。北西ですか。わかりました。鍵がかかってるな。